あれ何？ちょっとなんか建てるの見える。え、何あれ？え、何あれ？何の建物あれ？建ってるなんか。え？踏切？うわ、道が刺さってる！いけねえ！いけねえ！テイコ可動橋管理室、ここ歩道です。歩道歩道、この平和な橋が ひどいことになるとは。ここです。ここの切れ目でパーッと上がっていきます。片開きだからすごいですよ。ここ両開きじゃなくて、ここの切れ目ですね。ここの切れ目でスパッと上がっていくわけですね。通行可能時間だから、それ以外の時間の時に橋が上がるってことですね。8時に上がり始めるのか、8時で上がり終わってるのかがわからないっていう。8時には上がり終わってる。間に合わなかった車はね、あっち側の側道から行くことになります。あの車間に合いませんでした。わかりづらい。なので向こうに行きます。支店がそこですね。道路ここですね。おー、上がってく上がってく。あ、さっき渡り損ねたおじいさんの車が向こうを渡ってます。止まったか？70度。ストップです。ストップ高です。かなり下がんないと入りきらない。船はね、通らないんですね、なかなか。船は通らなくても上げるんです。そそり立つ壁。じゃあ梅沢富美男ごっこします。テーテルテーテーテルテルテーテーテーテルテーテーテルテルテーテー。はい、あ、ダメですか。はい、すいません、怒られたわ。分からん。初めて見たお母さんに、お兄ちゃんもごちそうしてあげるからみたいな。旅人を寄ってくれてありがとうね。いえいえ、すみません、ありがとうございます。なんかあんたもこれ食べよ。あ、いただきます。はい、ありがとうございます。なんかいきなりこんなごちそうになっちゃって申し訳ないです。うん。助けてもらうちゅうだけ。え、何をですか？一緒に食べることよ。
大切なのは自分の一生のよ。クラスの中でここに訪ねてきてくれるってことは、はい、そういうことやろ、そういうことやろ、そういうことやろ。見知らぬ人にご馳走して助けてもらってるだけと逆にお礼するなんて簡単にできることじゃないですよ。 Yes, we can't。 ごちそうさまでした。世界一長い運転これは僕そんな運転もデブったから運転できる自信ないんですけど、投げ投げ、約2分かけて歩いてきましたよ。目標はじゃあ50メートルということで。30メートル地点までしか行けませんでした。惜しかった。これ無理だよ。マジで無理これ。懸垂ならそれなりできるんですよ。これ無理ですって。